今年も稲穂が出始めました。種まきから100日、田植えから74日、ついに全部の田んぼで出穂確認。これからの水管理大変です。寒暖換水させて稲穂が喜ぶ水管理。ちなみに昨年の出穂期は8月25日、まあまあ例年と変化なし。これから害虫被害や台風被害など生育の状況観察しながらの対応処置。収穫まで気が抜けませんが仕方ありません。それともう一つ問題があります。お米の価格です。農協さんは一体いくら？自分みたいな小規模兼業農家は価格の情報がないので困っています。稲刈りまであと45日、ここからが勝負です。頑張ります。